どうも、天使向かいです。はい、ということで、このチャンネルはアニメの感想やゲーム実況やガチャ動画なんか上げております。はい、ということで、今回もアニメの感想を喋らせていただきますけれども、気に入っていただけたらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。はい、ということで、ラブライブスーパースター、はい、2期が始まりました。いやー、一周間違えてた。はい、ということで、明日から始まるなとか思いながらパッとつけた時に、あれもう一話始まってたってなって、駆けつけ感想になりますね。まあ来週もまた、来週もまたじゃないか、もう今日ですね、今日まあ2話も多分感想とかあげたりするとは思うんですけれども、はい、まあ一期の振り返りもちょっとありながら、まあちょっとというかいつも通りですね。はい、これまでのラブライブスーパースターがありまして、そしてやっぱりこのラブライブシリーズの中で一番今までなかった革新的なメンバーが増加、まあメンバー増加は今までしてきたんですけど、こうやってはっきり1期で5人、そして2期から9人になるということは、今までなかったことですから、はい。で、ここでね、やるということになってまして、で、まあ本当にまあ、正直、1期を見た時にも5人でも別に悪くないけどな、ぐらいの感じはあったんですけれども、まあでも、みたいな、これみんな同じような感情じゃないかな。まあ、当然、キャラも、まあ、それは当然可愛いわね、とか、いろいろ思うことあるんで、ですが、にしてもそうみたいな、ありませんでした皆さんね。だけど、まあ、というちょっとだけ不安な気持ち、本当にちょっとだけ不安な気持ちで、はい、見させていただいたんですけれども、いいもう、笑っちゃうぐらい良かった。ごめんなさい。まあ、ね、こうやって、リエラが、まあ非常に人気者になってるという世界線。もうこれもまた今までなんか、ね、すごくいいよね。途中でこういうふうに、はっきりと、みたいな感じになったんですけれども、そしてまあね、サニパが言ってくれたっていうことで、まあどんどんバーっともうすっごいフォロワー数というか、まあ要は新入生にもファンができるぐらいでした。すごかったんですけれども、まあそんな中で、まあリエラをいろんな目線で見る女の子たちが、ピックアップされて、この4人が入るんだということなんですけれども、これね、いや正直な話、別にすみれちゃんが可愛いとずっとなってた、まあなかなか推しが決まらないね。でも推しなんて決めるもんじゃないし、自然とすみれちゃんを推しにしてた僕は、まあすごく可愛いなと思ってるし、それで問題なかったはずなんですけれども、こんなん言うのあれですけどね、どうなん、運営って俺の好み全部知ってる？運営さん、もしかして、ね、新メンバーがね、全員好きなの、なぜだ？これはまずいです。これはね、非常にまずいですよ。せっかくこのね、まあ、正直箱推しですよ。もう気持ちで言うと箱推しなんですけど、この中で、まあ誰か一人絞るんだったらぐらいの気持ちで、まあ、すみれちゃんかなと思ってたとこですよ。この新しく出てきた4人が、もうね、僕ね、何々すっていう感じの女の子。なんかものすごい、はっきり裏表があるけれども、実はその、はぁはぁみたいな可愛いもの好きみたいな子。科学に傾倒している子。喋り方癖ある承認欲求高めの女の子。全員好きです。どうしよう、やばい。ごまたじゃん。っていう状態。これはね、ちょっと、今までなかったから、こんなことやられちゃ、ちょっともう言葉出ないよねって思ってます。まあ、それは、まだ、まあ、しっかりこれこうから、キャラクターがもうよりくっきりなってきて、また、その推しが、まあ、変わることはないような気もしますけども、ちょっとね、これみんなどうしてんだろう。リエラ5人体制の時に決めた推しが揺らいじゃうって、なんか自分の中でもすごく嫌なんですよ。なんか、心がそっち持っていかれちゃったぐらいの愛だったのか、みたいな感じもあって、うん。いやー、ちょっとごめんなさい、そうだ。
ストーリーね、ストーリーの話。はい、ということで、まあ本当にまあ先ほどもね、進めていましたけど、まあ2年生になったということで、まあまあ新入生入ってくる。で、その新入生たちはまあ当然リエラ大好きで。でも、リエラっていうのは当然優勝候補っていうことになってるからこそ、ちょっとスクールアイドル部に入れないという気持ちになっている。まあこれもわからんではないというか、はい、すごく憧れの存在であって自分がやりたいわけじゃないっていうのはなんかリアルな感じかなと思うんですね。まあそんな中、ね、きなこちゃんが、ね、北海道から出てきて東京がもうどこすか、どこすか、すかっていいよな。すかって言ってるの好きだわ。うん。ね、そしてまあまあ、なんだろうな。アルバムを何回も見てるの、あれもなんかあるんでしょうね。過去、何かあったのかしらとか、でもそれを、取っ払ってね、入っていただきたいという気持ちで、ね。まあ、いるんですけども、そして、プラス、リエラのもう大ファンですよね、おそらくね、こちら、メイちゃん。はい、ずっとね、まあ、なんて言うんでしょう。ずっと愛を持ってる、ハーハー具合はいいですよ。好きですよ。はい。表情がいい。あ、本当に今回のラブライブスーパースターもそうですよ。めちゃくちゃ表情がいいから。まあ、それだけは、はい、伝えさせてください。はい。で、めいちゃんもね、よかったなというね。なんか本当にどういう感じで、リエラを追いかけていって、どっかのタイミングでファンからメンバーになる瞬間とかもあるわけですよ。それがもう、描いてもらえる瞬間が嬉しいというか、それを僕ずっと思ってます。だからまあ、本当にこのね、めいちゃんも可愛いなと思っちゃった。うん。で、まあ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 、進んでいって。で、まあ、めいちゃんの横にいるのが、その、こちら、若菜。若菜ちゃんか。若菜ちゃんですけれども、若菜ちゃんもね、なんていうの、自分の中で、データも、なんか無口だし、そういう科学的な方に行ってるっていうのがあるからこそ、この落ち着いた無口な若菜ちゃんが、本気で熱い言葉言った瞬間の回、神回確定だ。くっそー。いや、そうなんですよ。その回もあるんですよ、絶対に。見ました？あの機械。ブワーンって一緒に、ね、きなこちゃんの背中を押してあげる、背中を押してあげるという、足引っ張ってあげるっていう珍しい形で、ブワーンといって、ポンって放って、ね、バーンとここでちゃんと、ね、きなこちゃんだけをブワーンと離していくんですけど、この、上り階段が止まれないってすごい力ですからね。上り階段が止まれなかったんだから、きなこちゃん。そうなんですよっていうようなね、そういう何でもないそのなんか変なヘンテコ発明道具みたいなの出てきたら、ギャグ要因としても強いしって、さっき言った熱くなる瞬間も見たいなと思ってます。うん。そして CEO ね、 CEO はね、あんな喋り方とかされたら嫌いになる人います？いないよね。そうなんですよ。あれがまたスミレちゃんとぶつかるでしょうね。スミレちゃんとぶつかるんじゃないかなとか思っちゃって、そのぶつかってる様がでもなんかいいのかな、逆に尊敬する先輩みたいになるのかな、クークーのことをちょっと嫌がるみたいなところもあるのかな。クークーとスミレのねバトルも全然ありましたし、これがね、あんな喋り方だから素の喋り方がちょこちょこ出てるじゃないですか。その素の喋り方のところがどんな感じになるかなという、はい、なぜあそこまで、まあその配信にこだわるのか、承認欲求にこだわるのか、まあ、それが何か背負ってるのか、あの CEO とは何だとか、もう本当にいろんな要素があるんですけれども、まあまあまあ、これもう好きになるに決まってんじゃん。もう本当やばい。本当に自分試されてる感じです。うん。で、それプラス、まあ当然、ね、今回はまあ、きなこちゃんの紹介の回に近かった。まあ、他の3人はまだこれからも出てくるでしょうけれど、でもそれプラス、やっぱり、一期からあった、大事な部分ですよね。本当、クークが上海に帰るかどうかとか、そういうこともしっかりちゃんとスミレとの会話で出てますし、まあ本当に一期をちゃんと補足しながら、二期新しい目線で新しいメンバーを紹介できるっていう、まあ本当、類稀なる素晴らしい第1話だったんじゃないかなと思いますけれどもね。いやー、タイトル回収の最後のね、旗も綺麗でした。ようこそリエラへという。それはあれ僕らにも言ってるような、なんかここから新規でね、見るような方にも言ってるような気もして、すごく気持ちいいなという感じでしたね。さあ、新生リエラ、この9人で一体どんな物語を紡いでいくのか、ちょっと楽しみですね。本当に楽しみです。こんなに楽しみなのに、なんで一周間違えたんすか？ははは、俺バカ。
はい、皆さんいかがでしたか。ちょっとね遅くなりましたけど、もしよかったらコメントの方に感想を書いていただいたりとか、チャンネル登録高評価もよろしくお願いします。ということで以上、天使向井でした。ありがとうございました。